だぞ。早く起きてね、お兄ちゃん。うん。何ぼーっとしてんの？この声は。おーす。おっす。びっくりしたよ。もう会えるとは思わなかったよ。うん。まだこの列車で旅をするのか？え、本当に？ブブー。え？残念ながら、それにはお金がないのだ。そうだよね。貧乏だもんね。戻ってきたのはね、私、分かったから。自分の夢が。おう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 。夢が見つかった。違うよ。今まで気づかなかっただけ。二つもあったんだから。おう。早速聞かせてくれよ。一つはね、アナウンサーになること。え？また突拍子もないこと言い出したな。あ、でもそっか、新聞部とかやってたから、そこに繋がってんのか。ほら、エレナのビデオでレポーターやってたでしょ。あ、そっか、やってたやってた。確かに楽しそうだったもんな。それでね、やってみたかったことがあるんだ。アナウンサー、ちょっと一緒に来てくれる？いいから、こっちこっち。どこだ、どこに行くんだよ。車掌室。よかった、ちょうど車掌さんいないみたいだし。おいおい、何するつもりだこれ。大丈夫か。あっ、これこれ。マイクスイッチオン。めちゃくちゃだな小麦。うん、でそんなことして。マイクテスト、マイクテスト。ヤッホー、伊藤小麦です。なんちゅうことしてんだこれ。社内の皆さん、他のお客様いるんだぞ。僕の観光はどうでしたか。小麦、これのどこがアナウンサーに関係があるんだ。ただのいたずらじゃないか。お金でも知らないぞ。大丈夫です。もうすぐ発車だから、私この列車降りるもん。そういう女じゃねえよ。俺はどうなるんだ。何このやりとり。あ、すっきりした。なんだ、イライラでも待つのか俺。うん、あんな放送するより常識を身につけないと。痛いところ。でも私諦めないんだから。うん。小麦がアナウンサーか。あ、そうだよね。夢は二つあるって言ってたから。それはね。いい予感がするな。なんかすごくいい予感がするな、これ。なんだよ。俺の顔に何かついてるか。うん、うん。そうじゃないよ。二つ目は、どうしても協力が必要なんだよ。いい予感がするな。ああ、いい予感がしちゃうね。できることなら何でも言ってくれよ。それじゃあ、まず大地にひざまずくこと。なになに、いきなりそういう関係。両手を前に組んでお祈りするポーズ。こういう時普通は目を閉じます。ほう、はいはい。これでどうするんだ。決まってるじゃない。あ、おっす、あおっす、あおっす、あおっす。これが夢への第一歩。あ、そう。あお、イエー。それから、これ、携帯電話の番号。それじゃあ俺のも教えてくれ。私、ずっと待ってるからね。うん、あ、そろそろ発車時間。急いで降りなきゃ。元気だな。いつも元気だけど、それと本当に待ってるよ。待っていいのかな。うん、うん、お、信じてるから。とりあえずのさよならだよ。バイバイ。なんとも小麦らしいお別れの仕方だったね、本当に。うん、チューしてくれた。ななこさん。あのさ、ななこさん可愛いな。ちょっと聞きたいんだけど。納豆好きだよ。あのさ、あんた絆創膏持ってない？絆創膏持ってるんじゃないの？怪我したの？うん、まあ、うん、そんなとこだな。で、持ってるの？持ってないの？あれ、なんだか知らないけどポケットに入ってたよ。何の怪奇現象なんだよ。サンキュー。視聴者にやれないんじゃないの？さすが。あの子勝手に俺の荷物刺さってっから。
ちょちょいっと、うん、よしこれで OK、 ありがとな。うん、どこ怪我したの？なんか書いてある。ぎく、あの、これは、その、あー、これは、おまじないか。その、これはつまり、うん、昔あったやつだ。 なんか好きな人の名前を書いて、それさ、なんか絆創膏を貼っておくといい的なやつか。乙女だな、お子さん。そして時代を感じるな。電話かけてみようか、小麦に。出るかな。どうだ。お、鳴った。小麦？はーい、小麦です。ただいま電話に出られません。留守電か。なぜなら、私はアナウンサーになるために勉強しているからだよ。こんな留守電嫌だな。というわけで、用がある人はメッセージ入れるか、また電話してね。バイバイ。いや、いっそのこともアナウンサーになってほしいな。夢叶えてほしいよ。あ、ピノだ。こんにちは。ピノじゃねえよ、風音さんだよ。うん、いつも身軽な格好してるね。こういう服しか持ってないんですよ。あ、そうなんだ。恥ずかしいんですけど。すごいおしゃれさしてみたいね。元はすごくビジュアルはいいから、何でも似合いそうだけど、うん、でも他の女の子を見るとみんな綺麗な格好をしてますよね。はあ、私もおしゃれしようかな。おしゃれ、下にしてみようか。もっと可愛くなるよ。おしゃれするのもっと可愛くなるよ。そうですか。でも私の中身が変わるわけじゃないですからね。間違えたな。うちの周りは山ばかりだから、小さい頃からいつもこんな格好です。だからつって山があるといつも山に登ってましたから。山の反対側に私と友達しか知らない洞窟があって、そこを隠れ家にしてよく遊んでました、うん、そうそう、自然っ子だな。今あそこはどうなってるのかな。ネイチャーガールだね。あ、そろそろ戻らなきゃ、ね、ピノが待ってると思うから。またピノだ。ピノによろしく。ピノか、あー、キコだ。やったー。ここにいたんですね。あー、キコだ。探してたんだから。探してんじゃねえ。もういいよ、洗濯物は。実はね、んプレゼントがあるんです。翼ちゃんの目覚まし時計かな。自分で撮ったよ、俺。そう、愛を込めた贈り物。なになに。じゃじゃーん。血液かな。経血とかじゃねえの。やめて、グロテスクなのは。おお。8月だぞ、これ。当たり。徹夜で編んでいたのがやっと出来上がったんです。でもすごいね、これを作れるっていうのはね。ちゃんと柄もしっかりしてるし、すごいな。しかも徹夜で。ああ、編み物は上手なんだね。嬉しい、喜んでもらえたんですね。早速着てみてください。どんなパンツにセーターを。大丈夫、サイズは合ってるはずですから。そっか、サイズを知るためにあの時俺の洗濯物を漁ったんだな。服を洗濯した時にサイズを見ておいたんです。この野郎、怖い女だぜ。だって恋人同士って言えばやっぱり手編みのセーターでしょ。なんで恋人になってるの。季節なんて関係ないですから。小麦に怒られちゃう、怒られちゃう。ああ、そんな、それなら、そんな悲しい、一緒に作った手袋もマフラーも、ね、ケータのパンツも履いてくれないですか。なんで全部冬用なんだよ。ケータのパンツまで作ったの。全部まとめて作ったんです。着てもらえたって。全部暑いぞこれ。やっぱり気に入らなかったんですね。違うよ、それなら、そんな作り直してきます。そんなこと言ってないじゃないですか。それなら、あきこちゃん鬱陶しくなってきた。なんだ。やーべ、いや、このあきこちゃんルートだったら全部着てあげるけど、俺今ね、
小麦に気持ちが傾いてるし、浮気しちゃいけないから、こんなもん全部あれだ、ピノに着させる。ピノはなんか他の洋服持ってないっつってたから。うわすげえ真顔。怖っ。嫌です。え、わかった。じゃあ私が連れていきます。それならいいでしょ。真顔でそんなこと言うなよ。なんでいいでしょ。なるんださ。ズボンは脱いで。おい18禁ゲームじゃねえぞこれは。いいからいいから。ズボンを脱がしたいだけじゃないの。麦湯なんだ麦湯。とっても似合いますよ。着せられちゃったのね。私とあなたは熱々よ。恥ずかしい。怖い。熱さで目が回ってきた。あれ、どうしちゃったんですか。すっごい汗。二人が熱々だからさ、ちょっとめまいが。ああもう。ごめんなさい。こんなに熱さに弱いなんて。暑さに弱い、弱いとかそういうことじゃないけどさ、でもでももしかして私迷惑かけてました。喜んでもらえると思ったから。迷惑だよ。はっきり言って迷惑だよ。迷惑だよ。もうズバッと言ってやろうよ。こうもうさ、あきこちゃんにはもうズバッと言ってやるのって分かんないんだから。迷惑だよ。そうなんですか。負けない。俺は負けないぞ。そうなんですか。なんで毎回ループなんだよ、あきこちゃんは。もう。そうなんですか。もう。気にしてないよ。もう勝てないな、ね、この子には。なんだよこれ。このくらい大したことないに決まってるわ。それならこのセーター冬までしまっておきますね。寒くなったら改めて着てもらいますから。この子とラブラブになったらどうなっちゃうのこれ。手袋もマフラーも貸してください。これ全部大切に取っておきますね。私の荷物と一緒に置いてきます。汗を染み込ませたからそれをお宝感覚でもらっていくわけだ。すげえなこの子は。怖い。ピノ。あ、おはようございます。ピノこんなとこでやっちゃった、うん、どうしたのこんなところで。ここって日本三景の一つでしょ。厳島旅行の記念に写真に収めておこうと思って。絵になるね。あ、そうだわ。一緒に写真撮りませんか。珍しいツーショット。ええ、もちろん、小人同士と腕伸ばして一緒にツーショット。あなたに出会ったことだ。素敵な旅の思い出だもん。そういうことを言ってくれるんだ、ちゃんと。ピノ、ピノじゃねえつんだよ。あれ、北上さん。北上さんまで何してんすよ。ちょうどよかったわ。あなたも一緒に写真撮りましょうよ。なんだ、うん、すごいなこのツーショット。この組み合わせ面白いな。あー、ちょっと待った。これはあのコンビも来るな。これはどんな子さん。今から写真撮るんだろ。だったら私も混ぜてくれよな。いいだろ、みんなで撮りましょう。あとお嬢様が一人来るから。どうするも何も大歓迎ですよ。みんなで撮った方が楽しいじゃないですか。そうだね。ありがとう。で多分じゃあ一斉君がカメラマンになるんだろうな。お待ちなさい。やっぱり来たわ。やっぱり来たんでございますわね。おお。このコンビの中にピノがいるのも面白いな。なんか一つ忠告しておきますわ。うん、ななこさんと一緒に写真を撮るとそれはそれは恐ろしいことになりますわよ。何が起こるんだそれ。うん、思い出すのも恐ろしい。高校の修学旅行の時の写真、
奈々子さんの写ったものすべてにあれが写ってたんですの。下ネタですか？下ネタじゃねえよ。首のない鎧武者や持ち主不明の謎の手足がわんさか。それ愛ちゃんじゃなくて？愛ちゃんと同じ属性じゃないですか。奈々子さんに取り付いた方々ですわ、うん、こら勝手にとんでもないこと抜かすな。あれはたまたま場所が悪かった。でも本当なのかい？場所といえばここはまさしく最悪ではありませんか。最悪呼ばれて源平合戦の本場厳島。はあ、怖くて写真が見られません。心霊写真が写っちゃうのか。だったらあんたは写らなきゃいいだろ。ほら早く撮ろうよ。キノが呆れてるよ。もうポカンとしてるよ。恐怖のずんどこに叩き込むおつもりですの？なんだ恐怖のずんどこ。人聞きの悪いこと言うな。大丈夫です。いいコンビだ。私と一緒なら心配いりません。この声はうわ出た。あきこちゃん、なんで奈々子さんにちょっとすり寄ってんだ。お化けなんて私たちの愛があれば寄ってきやしませんよ。北上さんどこ行ったの？大丈夫、帰っちゃったんじゃねえの？信じてください。あ、愛だって聞いてるよ。そう、何者にも勝る力、それは愛。いやー、私ったらなんてこと、恥ずかしい。いや、ずっとそんなことばっかり言ってるよ、あきこちゃん。というわけなので、落ち武者が取り付いていても何の問題もありませんよ。お姉さま。お姉さま呼びいいね。お姉さまってまあ結構あきこちゃんは奈々子さんがタイプなのかな。それじゃあかっこいいもんね。早いとこを取っちゃおう。ピノも笑ってるよ。この静香さんの表情はあれかな、ちょっと奈々子さんを取られそうっていう表情かな、もしかしたら。違うだろうけどね。おお、私と隣に来ないでいただけます。私、お化けと肩を組んで写真を撮る趣味はございませんよ。奈々子さんでかいな、身長。私にだってないよ。あ、説明書見たら奈々子さん身長180センチだって。でかいね、女性にしては。だからそれは私たちの愛の力で追い払ってみせますから。そろそろいいですか？頑張れピノ、お前しかまともなやつがいないぞ。取るって言ってるけどいいの？北上さんは北上さんで、北上さんだから。パシャ。いやー、こんな写真もっときちんと撮ってほしかったのに。あら、この後ろに写っているのは何かしら。まさか本当に写っちゃうんじゃないのか。あんだこれ。これはまさしく落ち武者。いやー、別のゲームじゃねえのこれ。落ち武者とか幽霊のレベル超えてるよこれ。やっぱり奈々子さんと写真を撮るとろくなことがありませんわ。すごいな。何でもかんでも私のせいにするな。これはアンビリーバボーに出すべきだ、ね、あんたの守護霊かもしれないだろ。守護霊とんでもないのついてるぞこれ。変なことおっしゃらないでくださいまし。北上さんも本当にな、楽しんでんのかな。大変ですわ、私なんだかめまいが。取りつかれたなこれ。それに急激な寒気が。これは直ちにお祓いをしなければ。ちょうど神社だしいいんじゃない、お祓いできんじゃない。私失礼させていただきますわ。本当ごちゃごちゃ慌ただしい連中だね。それじゃあ私もそろそろ行こうかな。本当みんな個性的で面白いね、こういうみんなも。それじゃ私たちの団体イベントも写真は焼き増しして後からお渡ししますね。写真いらないわ、心霊写真だもんあれ。じゃ北上さん来る、待ってください、私にも一枚お願いします。あきこちゃんはぶられてんじゃねえの。お、では小麦じゃないの？小麦だよ。お、小麦じゃないか、かわいい。私勉強始めたの、うん、アナウンサーになるための。偉いじゃん。そのためにはまず進学しなきゃいけないんだよ。ああ、そういう学校通うんだ。
受験勉強。いや、それが、高校3年にもなって結構学校の宿題があるんだよね。へえ。秋山のような問いみたいだね。大丈夫、こんなもの気合で一気に片付けちゃうんだからそうだよ、その息だよ、小麦らしい。ありがとう、言葉がすごく励みになるよそれじゃあ、あまり邪魔すると悪いからもう切るね。なんだ、うん、じゃあね。まだ切りたくない、喋りたいっていう感じの乙女心かわいい。うわすげえ酔っ払ってる。お姉様方元気に飲んでるかいいね、博多の夜で酒飲むってすげえいいな、羨ましいわ。あ、未成年かいすけくん。あーサケは武士のたしなみですわよテンプレみたいな言い方してんな。これめちゃめちゃやってるよ。お、そういや静か、あんたさっきどっかからカメラギってきた何してんだよお嬢様が。変写真撮れ。また映るぞ変なのが。七子さん写真撮るとグッアイディアですわね。みんなで通りましょうかね。そちらにお並びになってなんだこのテンション、すげえ仲良さそうじゃねえか。そんで2人スルメイカ持ってるなんちゅう表情してんだ。なんだその新規臭い顔は。うん、あの人たちと一緒だ、不満らっていうの可愛いな、いいな、やっぱ酔っ払いの子は面白くて可愛いね。特にやっぱ静香さんなりますわよ。静香さん普段のイメージと全然違うから、どうしちゃったんだ。あら皆さん、この声はピノピノに絡んでる。あらあら、これはなんかちょっといいですねこれはこっちもでしょ。ピノ16歳ですよまだ。そんな悪いお姉さま方が。あれを一緒に撮りましょう撮りましょう。早くいいなあこの絡み。困ってるじゃんピノ二人とも正気じゃないからおとなしくした顔。わかりましたいいなあ。なあ、脱いじゃったもうダメだ、すげえ悪よりだよ。なんだそれよ七子さん男らしいなあピノが一番まともだな。あらこのカメラピントがボケボケですわよ。お前が酔っ払ってんだよこんな安物は困りますわ大丈夫いいとっても気合いでなんとかなるってほら撮りますよ。撮れてよ、すげえ仲良しだやっぱり。こんにちは。この様子を映像に撮って二人見せたいわ。翌日無理があるだその笑い方私たちはキノがドン引きしてる。一体何だったんでしょうかどうしてあげるやつか。そうですわね。楽しそうだな。よかったな。それでは、失礼いたします。すげえ博多の夜楽しんでるな。それじゃあ、私もそろそろ。ピノこうなっちゃダメだよ。はい、悪酔いしちゃダメだよ。なんだかな。
お、電話だ。小麦が。もしもし。うわ、寝起きじゃん。小麦だよ。かわいいな。小麦どうしたんだ。ん？無意識にかけたんじゃない？あれ？動きで電話かけちゃった。いつから寝てたんだろう。勉強頑張ってんのかな。あれ？しっかりしてくれよな。ちょっと勉強してたんだけど、すぐに眠くなっちゃって。大変だな。起こしてくれてありがとね。俺は何もしてないよ。そっちからかけてきたんだよ。それは大丈夫だよ。私は健康が取り柄だもんね。おお、羨ましいわ。でもどうにも勉強の方は。だけど頑張ってみるよ。うん。でもそばにいてくれたら一緒に勉強できたのにな。あ、そう。あ、ごめんね。いや。こんなこと言って気にしないでいいよ。どういたしまして。私電話で話せるだけで頑張れるから。乙女チックね。じゃあもう切るね。バイバイ。かわいい。着いた、終点だ。夢の先、夢の先、どっちかわかんないけど相変わらず。今回もようやくエンディングを迎えます。さあ最後どうなるかな。この練習のタイミングも終わりか。いろんなことがあったような気がするけど楽しかったような。ドア開けてまたセイナがいたらびっくりするぞ。今回セイナの好感度は全然上げてんぞ。おうっす、小麦ちゃん。ああ小麦ちゃん、アナウンサーの勉強しないでなんでこんなところに来てんだよ。よかった、ここで待ってれば会えると思ってたんだ。うん、小麦、あれから元気にしてた？私はあんまり元気じゃなかったんだ。かわいい。一体どうして？急に勉強を始めたもんだから。うん。いや、アナウンサーになるために猛勉強中だったよな。こんなところにいたらまずいんじゃないのか。うん。大丈夫、大丈夫。ねえ、言いたいところなんだけど、実を言うと、うん、あんまり勉強に身が入らなくて。小麦もね、いろいろあった夏だったからね。それでついここまで来ちゃったの。うん、うん、もしかしっかり学力をつけておかないと。こんなこと言ったって集中できないのはのせいなんだもん。いや、一体どういうことですか。勉強してるとどうしても頭に浮かんできて、気がつくと一緒に旅をしていた時のことを思い出してばかりいるの。いやらしい。いやらしくねえよ。うん、今そんなこと言ってる場合じゃないんじゃないか。だってもう一度会いたかったから。ああ、そういえば小麦の夢は二つだったな。どうしても顔を見たくてたまらなかったから。ああ、たまらんねえ、これたまらんねえ。俺だって小麦に会いたかったよ。我慢してたんだぞ。心の中で応援してた小麦の夢が叶うように。今の吐息がすごくいい。俺の心はいつも小麦のそばにいる。だから頑張ってくれ。俺小麦が好きだから。おお、言った。小麦のことが好きだから、どうしても夢を叶えてもらいたいんだ。本当？本当に私のことをそう思ってくれてるの？Of course. I love you, Komugi. Oh. 私、yeah. 頑張れる気がする。応援していてくれれば。うん。だって、私、こんなに好きなんだもん。あほほほ。Komugi、俺、時間のないことがあったら何でもするよ。それじゃあ、私に元気をちょうだい。これから頑張れるだけの元気を。しょうがないな。どう。あーあらららら、ああおららららら、私きっと頑張るから。元気をあげられたかな。うん、やだもう。いつけ君傷してばっかりだな。
あー、小麦よかったな、なんか最後まで明るい感じでアナウンサーになるっていうね、夢を叶えるために頑張る。セナセナ、そんな瞳でこちらを見つめてこないで。そしてね、恋の夢の方も叶えていく小麦でございました。でも多分もう一個夢があると思うんだよね。それはきっとエレナと再会するっていうことだよね。エレナいい子だったな、あの子ね。一気にエレナ株が上がったわ俺の中で。ちょっとあのゲーム的なことを言うとさ、結構あの小麦ルートを攻略する、翼ちゃん、翼ちゃん、あ、かわいい、怒った方もかわいいね、翼ちゃん、いつも朝起こしてくれてありがとう、目覚まし時計で、翼ちゃんねえ、でその小麦ルートを攻略しようと桜井さん話が進まねえよ。エレナも結構同時に好感度上がってたんですよ。だからちょっと前から始めればエレナも割と簡単に攻略できるんじゃないかなって思うから、ちょっともう一回ベガに乗ってさ、3周目はエレナを攻略してみようかなと思うんだよね、あのおっぱいを、あのおっぱいを好きなだけいじり倒してやろうかなと思うんですけどね。まあ今回はとにかく小麦、愛ちゃん、愛ちゃんもね、そのちょっと攻略してみたいんだよな。僕もどういう感じになるかわかんない。北上さん、俺まだこの北上さんの笑顔見れてねえからねななこさん、お姉様、お姉様よかったね。やっぱこのななこさんと静香さん、この2人のコンビもすごく、ね、あのエレナ小麦コンビに負けないぐらいのいいコンビだからね、この2人もずっと仲良くいてほしいよね。常識人ピノ、うん、いやでも終盤のねベガに関してはピノがいないとある意味成り立たないよあ、未来ちゃん、未来ちゃんかわいいな。エンディング曲がすごい、このやっぱ染み渡るよね。最後日本一周縦断して、おー、アナウンサー鳴ってる、小麦が、わすげー、アナウンサー鳴ったよ、うわーちょっと感動するな。おー大人っぽくなってるね。でもいい大人のなり方じゃないですか、メガネは変わらないんだねおー、なんか水着でアナウンサー真面目なんだけど、でもちょっとこう元気な感じっていうところも残しつつ、これ夢叶えた、よかったな小麦。マニキュアなんか塗っちゃってさ、これ何年後だろう、また5年後かな。すごい頑張ったんだね。じゃあね、まあ、大好きな人が近くに行ったおかげで頑張れたんじゃないのかな。素晴らしいな。ありがとうメディアワークスありがとう赤堀悟事務所。でもこの後ももちっとだけ続くんじゃですからね。エピローグでございます。どうなるかな最後。おお、どうしてるかな。あ、なんかでもいいね小麦。エレナどうしてるかなって、うん、しばらく連絡ないし。あー、連絡ないんだしばらく。そうかな、うん、うんうん、おそうだね、大人になってるすごいな。小麦の方が一日も早く、あ、世界中に流行される番組に出演して、なるほどね、エレナに夢を実現したことを知らせないと。うん、うん、そのためにも協力してよね。うん、
おわ、伊助くんだっせえな。おー、よかったね。小麦エンドよかったじゃないですか。感動的だった。このやっぱ、エレナとの友情っていうのがすごくいい物語のスパイスになってたよね。うん。それじゃあ、3周目行こうか。